もう大丈夫？胃薬飲もうか？楽しかったね。お客さんなんだから休んでていいんだよ。全然手伝ってくれないからすごく嬉しいな。この辺のお皿まとめて台所に持ってきてくれるかな？そしたら僕が洗うから。
回すから、服は脱いだら手前のカゴに入れといて。あ、着替えは君の荷物開けて探しちゃっていい？あ、かりんちゃんとさくらちゃんがお風呂に入るって言ってたんだった。